松平重春は、江戸時代前期の大名。カ佐国佐貫派二代藩主。官位は、十五位下、宮内松雄、出雲守、山城守、修理介。官営十九年、皇家の品川公女の次男として誕生。初代藩主、松平勝高の養子となっていた勝弘が、廃着されたため、代わって、 慶安五年六月に勝隆の養子となる。明暦三年十二月、1五位下、宮内所有に、ジ位、任官する。漢文二年九月に、養父の隠居に伴い家徳を継ぎ、出雲守に専任する。漢文五年十二月、山城守に専任する。漢文六年十二月には、勝弘の長男、勝政に、日田五百国を分与する。漢文七年に、 大阪かば漢文10年4月に創社版、遠方6年3月には、自社奉行に任じられた。天名元年11月、修理助に選任する。状況元年11月10日、追放されていた、羽黒山さんの山伏、両閣の面倒を見るなど、りに身分の低いものと交わって、後期を乱したとして改役され、身柄は、道の区国会図藩主、星名正方に預けられた。 重春は3は三百票高となり、佐野貴城は破却された。上京2年2月、身柄を江戸から合図に移送されたが、直後に病に倒れて8月2日に死去した。去年44。死後、着難、勝秀は許され、五百国の旗本として存続した。ありがとうございます。